ねえ、僕のこと好き？ねえってば、教えて。急にどうしたのって。まあ、確かめたくなって。君が僕のこと好きって言ってくれるのか。早く言って。恥ずかしいって。いつもそうだよね。君から僕には、あんまり好きって言ってくれない。僕は言い足りないくらい君のこと好きなのに。ねえ、僕、君に聞きたいことがあるんだ。聞いてくれるよね？昨日、どこ行ってたの？それは聞いた。飲み会があるからって、遅くなるって。本当？あの男誰？会社の同僚。そっか。気分悪くなって一緒にいてもらったんだ。なら、僕のこと呼んでくれたらよかったのに。そしたら、二人でホテルになんて入らなくてよかったのにね。ねえ、僕のこと嫌いになった？何その顔。最近の君、なんか様子がおかしかったからさ。どうしたのかなって心配で。君の場所は、ほら、これ。このアプリでわかるようにしてるし、君に何かあったら僕死んじゃうからさ。僕のこと、死なせないでよ。ところで、あの男としたの？ねえ、どうなの？僕のこと忘れようとしたの？それとも、昨日だけの遊び？そんなことしないでよ。君は僕だけ思ったよ。お願い。好きって言ってよ。待って、どこ行くの？ねえ。少し離れよう。嫌だ。離れたら僕死んじゃうよ。君がそばにいないなんて、耐えられない。嫌だ。待って、お願い、そばに。そっか。そばに。そばにいさせたらいいんだ。待てよ、そっか。後をつければ、誰にも取られないし、僕が君のこと好きってわかるよね。好き。離れないで。ずっとそばにいて。僕死んじゃうよ。好き。好き。僕だけの君、二人でずっとおかしくなりそう。好きすぎて。大好きだよ。愛してる。好きすぎて死にそう。僕だけの君だよ。